やっほー。なんとなく縦に縦に体調大丈夫ですよ。おお、すごい、なんだか。濡れてないですよ、今日。こんばんは。昨日はありがとうございました。キュンキュンラブリー。結婚します。お久しぶりです。お越し会ありがとうございました。お久しぶりです。今日も可愛いね。ありがとうございます。こんばんは。お、音符いっぱいありがとうございます。もしもしですよ、キュンラブ。お越し会ありがとうございました。結婚します。ありがとう。星とかハートとかキュンキュンラブリー。ふう、今日何してた？みんなはかわいい。ありがとう、ありがとうございました。キュンキュンラブリー。体調は大丈夫です。またありがとう。寝てました。ありがとう。ハート、ゴンチャーナナ。えね、セレモニーあったね。まだ仕事？今日も仕事。仕事大変だな。名古屋帰ってきましたね。え、明日ね、四国なんだ、住んでるの。はじめまして。いえいえ。そう、昨日ね、めっちゃギリギリだったんだよね、なんか、時間が。こんばんは。やっほー。ね、セレモニー、あ、私が行くのがってことなかったですね。寝てた？食品じゃないです。ありがとう、くまちゃん。継続なりを1枚だったから多分。どうもありがとう。こんばんは。イエーイ。こんばんは。もうチケット消費した気がします。もうなんか歌ってる。ありがとう。いませんよ。こんばんは。本当ありがとう。こんばんは。アージャンロス。うん、そうですね、余裕がなくなりました。今日も、今日もっていうか、またもうどうしよう。ありがとう。なんか何これ、これ何なの、指輪なんかな。ありがとう。支度やなくない。お仕事頑張りますか。歌はちょっと恥ずかしかったよ。それの子、あ、田中美優ちゃんですか。見ました、みんな。田中美優ちゃん休めるとき休みますね。研究通り、こんばんは。めっちゃ可愛い、最近。思いをバスしちゃった。嘘。田中美優ちゃんです。田中美優ちゃん
そうメールで書いたんですけども、なんかマジ毎日ワンコ見ないと落ち着かないというか、もう可愛くてなんかみうちゃんです。ありがとう、バイバイ。ありがとうトランペット。そう可愛くてね、あのなんかあの子が多分ソロでこれから活動していくんですけど、みんな浮気する？いや別にあの SKE 内じゃなかったら大丈夫です。あすかみ違うな、田中美羽ちゃんめっちゃ可愛い。なんかコミク？あのなんだっけ、ソロで活動してなんかもともと緑色の担当だったんですけど、なんかピンク、マジピンクって感じになって、あなんかねお姫様ムーブっていう曲を出したんですね。それがめっちゃ可愛いです。あのスキーで例えるとどのメンバー？いないです。いないですね。そうそうね、二度目ありがとう。なんかそう会ったことある、なんかあれです、前も話した気がするんだけど、あれよ、ユニドルのそのスタッフみたいなや、あ大会でねスタッフみたいなのやってた時にあのゲストで来てくれたのがチュラさんだったんですよね。だからチュラさん普通にお話ししたりしました。そうなんかなんて言うんですか、エディネイルと同じです、元気ですよ、ありがとう。そうでその時に初めて見て、アイドル時代に会ってないですよ。その時初めて見て可愛いなって思ってたけど、でもなんか全然あれでした、全然あのしばらく時間置いてでした。可愛いですか、ありがとう。こんばんは。そうでめっちゃ可愛いです、えね可愛い。今はどこにも入ってないです、チュラっていうグループです。でもなんかチュラも今はなんかヒロインズに入って、ヒロインズってあのアイドルの事務所なんですけど、ヒロインズにキュラが入って、でメンバー総入れ替えみたいなことになってて、もともとの方と会ったことあるんですけど、 X あるよ、田中美羽ちゃん。ねそのお姫様ムーブって曲を作詞したのがあの木下桃香さんってやってますよね、言いたかったけどまた覚え、そう、そういう理解になったんですけど、そういう理解っていうかよくわからないけど、あそうダムチャンネルに出てました、ダムの CM でした。今は変わってるんですけど、何の曲だったかな、あそう元 NMB の、そうです、木下桃香さんが作詞してるんですよね、お姫様ムーブ。みゆちゃん、かわいい。ただ綺麗じゃないですよ。ありがとうございます。そう。マカロンってグループ。マカロンって知ってる気がする。新曲聞いてない。そう、もう。はい。本当ありがとう。本当にありがとうございました。
ユニドルは目眠そうですか。本当こんばんは。ユニドルでお、そんなことないよ。多分なんかそうだね。おでもアイドルって可愛いよね本当に。あれもね好きだ。あの好きってか普通にあの最近あれもちょっとハマりかけてる、あのギルティギルティ、それもヒロインズなんですけど、ギルティギルティにもちょっとハマり出してる。曲が良い。こんばんは。会長なんか実際会うとちょっと違いますよね。キュンキュンラブリー。あれか。いいですね。SK 以外。ありがとう。こんばんは。音符ありがとうね。岐阜電波大丈夫ですか？わかんない。大丈夫そうなら大丈夫。どういうこと？夏曲聞いてみる。来てるよね最近ジャムズも。なんかめっちゃ来てない？キュンラブ。今日はまあそこそこですね。こんにちはなな。明日会えない。確かに元気。なんだろう、なんか別にめっちゃ治ってるわけでもなく、めっちゃ治ってないわけでもなくみたいな、なんか大声は出せないですって感じです。ゲストね。あ本当ですか。ありがとうございます。美女最強だなんて。マジね。そう、良かったですよ。なんかめっちゃ本当に皆さん風邪気味で、そうもう今日はねお風呂も入ってるし、あのもう寝れる今からもう寝れます。早く会いたい。こんにちはな。眠そうですか。なんかマジ昨日の夜やばかった。あとありがとう。好きだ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 本当に。本当になんか声が出なくて、大声がだからさ歌えないんだよね。嘘？アナロス？まだ寝れない？ね、週末嬉しかったです。私もおかわり来てください。風邪ひかないんじゃないよ。風邪にそういうのって気づかないって言うんでしょ。気づいてないから風邪ひかないって言ってるだけってことでしょ。湿気ね、しんどいよね。フェスね、頑張ります。リピートしていいですよ。そうだよね、そういうことだよね。気づかないふりか。わかりなかったです。それな、どうもありがとう。何さこんばんは。こんばんは。喉が大事にします、ね、名古屋でもう一回やってほしいよね。本番ありがとう。今日もかわいいね。ありがとう。連続配信15分経ちましたね。134、わーい、嬉しい嬉しい嬉しみ。
二日酔い。ありがとうございました配信。ん？何で覚えられた？また明日ね。あ、本当だ、名前変わってる。そういうの楽しかった、本当？じゃあちょっと男女を見たいと思います。あれ、これどこ押せばいいんだ。これか。 OK。 13位ポンスのアットマークお花紙、ありがとう。12位アミ大好き金竹、ありがとう。11位ロトシフトアットマーク花のチキチキ、ありがとう。10位花アットマークお花組、ありがとう。9位コージ、ありがとう。8位マキアート、ありがとう。7位オレンジルート、ありがとう。6位あっちゃん、ありがとう。5位ダンディ、ありがとう。4位ミノッチアットマークお花組、ありがとう。3位タヌキ、ありがとう。2位タケ、ありがとう。1位アットマークデメキン、アットマーク今日は無音でお花組だよ、ありがとうございました。ありがとうございました。ごめんね、短くてごめんなさいね。また明日配信しますね。またな、バイバーイ。バーイ、おやすみ、バイバーイ、またな。